皆さんこんにちは、なんです。本日も数ある動画の中から見ていただき本当にありがとうございます。本日はタイトルの通りなんですけれども、ちょっと話しづらい生理について、または私が着用しているブレーナについてのお話をしていきたいと思います。本日もゆっくりご覧になっていてください。まず皆さん、ミレーナってご存知ですか？ミレーナはピルとはまた違った避妊効果のあるお薬になっています。ミレーナを利用中の方はこのような冊子を病院でもらっていると思います。私はミレーナを装着してちょうど半年が経ちましたので、半年経った経過とその後の生理について、またミレーナをつけるきっかけとなったお話をできればと思います。ミレーナなんですけれども、サイズはだいたいこれぐらい、ボールペンで比較するとこのぐらいですねこのぐらいのサイズの避妊具になります。こちらを女性の子宮の中に入れることによって、ピルよりも高い避妊力の効果をずっと出し続けてくれる、そのようなものとなっております。ミレーナの持続期間は約5年と言われておりますので、一度入れてから5年間は効果が続くと言われているので、ピルのようなお薬の場合だと飲み忘れがあるなんてことがあると思うんですけれども、ミレーナはそのような心配がないものとなっています。日本では治療用といった役割で使われております。どのような効果があるのかというと、ミレーナから出てくる成分、黄体ホルモンによって子宮の内膜が増殖することを抑える効果があります。そもそも生理のメカニズム的に子宮が赤ちゃんを作るためのお部屋を作って、それが必要ないとされたら体外に排出されるという仕組みでありますよね。ミレーナはその子宮内膜がたくさん作られないような効果があるということになります。どういうことにつながるのかというと、排出すべきものが少ないため生理の減少や内膜が子宮から剥がれ落ちる際に伴う痛み、生理痛の軽減に効果があります。またそれによってなぜ避妊効果があるのかと言いますと、ミレーナを使用していくことによって子宮の内膜がだんだんと薄くなっていくんですけれども、薄くなると赤ちゃんが本来成長すべきお部屋ができていないということになるので、妊娠の成立の可能性を低くする、子宮の入り口の粘膜がミレーナから出る成分と混ざり合って、男性器から出る精子が子宮の中に到着するのを防ぐ効果があるため高い避妊力があります。しかしミレーナはあくまで医療用として扱われておりますので、医療外、避妊目的だと保険が適用外となります。私は保険適用内、治療目的でミレーナを装着しているので、実際につけた装着の金額としては約1万円ほどですが、ミレーナを医療目的外で装着した場合は病院にもよりますが、およそ7万円から9万円など少し高く費用がつくようです。そのようなミレーナですが、高い避妊力があることはここまでのお話で分かったかと思います。しかしミレーナも 100% 生理を防げるというものではないことは皆さん知っていてください。ここまでの話で高い避妊力がある、生理痛などの軽減があるという話を聞くと、ミレーナいいじゃんってかなり思うかと思います。ピルも毎月処方箋をもらいに行かなくてはならないので、ピルの種類によっては月に5000円からそれ以上毎月その金額を払い続けるっていうことを考えると、ミレーナの方が安くつきますよね。そ
こで私がミレーナのデメリット、メリット、それから経過についてお話をしてみますので、ミレーナを装着しようかなと考えている方、または月経痛、生理痛がかなり重い方、PMS が辛い方などの参考になればいいなと思います。ミレーナを装着する際に子宮口を器具で無理やり開けて装着するんですけれども、一般的には経産婦、一度出産を終えた女性の方が向いていると言われています。なぜなら痛いからです。私は今23歳なんですけれども、最初はお医者さんにピルを勧められました。そもそも私は子宮内に子宮筋腫というものがあり、子宮のサイズも他の女性と比べると少し大きいサイズになっています。なので子宮筋腫によって過度な生理痛により生理が来てしまうと3日間は寝たきりになってしまう。生理中のナプキンも特に多い夜用の一番大きいサイズを常に装着していることが多かったです。子宮筋腫の治療法としてピルを勧められましたが、ピルが向いてない人の特徴としてむくみやすい人などはピルを飲むことができないと言われています。ピルも高い避妊力が期待されています。またピルには PMS を抑える効果もありますが、血栓の危険性もあるので、私はピルを服薬できないとお医者さんと相談してミレーナにすることになりました。ミレーナは先ほど冒頭でもお伝えしましたが、子宮口を無理やり開けて中に器具を装着するので本当に痛みがすごいです。ミレーナを装着した後そのまま日帰りで帰ることもできますし、その後の運動制限などは特にありませんが、私は30分以上病院のソファーから動けませんでした。ミレーナを装着する際、体内に異物を入れる、また子宮口を無理やり開けるということによって出血を伴います。装着してから数日間は出血、下腹部の痛み、腰痛などが一般的に起こると言われているのですが、私はすべて出血、下腹部痛、腰痛、該当し、とても痛いのが続いていました。ミレーナの副作用について、ミレーナの冊子には、月経出血数の延長、月経時以外の出血、月経周期の変化、腹痛など、様々な副作用があると書かれています。私はミレーナを装着してから3ヶ月間は吐き気や気持ち悪さが特に一番続いており、体内に黄体ホルモンを入れているのでなんとなくぼーっとしてしまうこともありました。最初の3週間はミレーナの違和感や痛みになかなか慣れることができず、正直外したいと思ってしまう日もありました。ミレーナが馴染み始めたのは4ヶ月目からで、4ヶ月目からは私はミレーナに対しての違和感や気持ち悪さ、そういったものは全くなくなりました。生理以外の出血、生理周期の変化、生理出血数の延長、このような症状は半年経った今でも本当に少しですが続いています。お家でずっとソファーで寝たきりということもありました。この辺は本当に個人差になるんですけれども、私はミレーナの副反応はしっかり感じていました。またミレーナは自然と子宮の形に合わず出てきてしまう症例もあるようです。ミレーナを装着してから初めての生理が来たのは2ヶ月目でした。その際は確かに出血量は減ったなという感じはしましたが、極端に減ったという印象ではありませんでした。生理痛もまだ若干あるというか、ミレーナの違和感あっての痛みだったのかもしれません。装着してから5ヶ月目からは生理痛は全く感じなくなりました。今まで生理痛で寝込んでいたことを考えると
かなり進歩したなと思いました。生理痛がないだけでこんなに辛くないんだと感動したものも覚えています。今6ヶ月目になるんですけれども、今までは PMS で生理に気づくことが多かったんですけれども、ミレーナは PMS にほとんど効果がないと言われていますが、私の場合は PMS はなくなったように感じています。生理が来るっていう感じもないし、生理が終わったっていうすっきり感もなくなってしまったので、生理そろそろ来そうだなってなるタイミングはお腹がすごく空いてしまう時、そんな時は大体あ、これが生理の合図なんだっていう風に分かるようになりました。生理が終わった後の気分的な解放感だったりっていうのは消えてしまったので、なんだかマンネリなんて言い表したらいいのか難しいんですけれども、かなりマンネリな生理っていう感じです。ミレーナを装着している状態で体重が増えるか増えないか、肌は良くなるのかといった疑問を抱く方もいます。ピルを服用しているとホルモンの影響によって体重が増えたり痩せたり、肌が綺麗になったりする効果もあるようですが、ミレーナを装着して半年、そのような効果は全くないなと思っています。ミレーナを着用時にもらった冊子にも、体重の変動は特に関係ないですというふうに記載されています。肌も以前と変わらないですかね。また性交時についてなんですけれども、性交時ミレーナを感じることは特にありません。ミレーナはしっかり子宮の中に装着されているので、男性器がミレーナに触れることもありません。ミレーナを装着してて思うのは、装着するしないっていうのはその人の自由だと思うんですけれども、最初の副反応が私は本当にしんどくて、生理出血時以外の出血とか生理の日数が延長とか、とっても不安になるのと、あとは装着時の痛みがとにかくすごかったんですよね。ピルを服用できる方はピルでもいいんじゃないかなって思っています。ただ私のようにひどい生理痛で寝込んでしまう、出血量が本当にひどすぎる、そのような方は速やかに病院に行ってまずは検査をしてもらってください。その後私みたいに寝たきりだったり出血量が本当にひどい場合はミレーナを装着することも考えてみていいと思います。私は治療目的でミレーナを装着しましたが、避妊目的でミレーナを装着することだって全然おかしいことではないと思いますので、もしこの動画が参考になるようなことがあれば、選択肢の一つとしてミレーナを検討することもいいと思います。誰か一人でも参考になったらいいなと思っております。それではまた明日お会いしましょう。バイバーイ。